ございます。さっきこの着物をハックに取られまして回収しました。ハックがどっか行っちゃいましたが、はい、今日はサザンカの手ぬぐい入り、これも帰る帰るっつって帰ってないやつですね。帰るで、モスの長襦袢と、はい、久しぶりに出しましたよ。これはどっからどう見てもウールだ。カーテンみたいなウールだね。これね、裏見たらわかりますかね。実は広襟仕立てになってるのを、これ私したんじゃなくてですよ、誰かが適当に縫った形跡があります。で、その状態で、私は中古屋さんで買ったので、そのまま着させてもらっております。はい、今日なぜこれを着たかというと、雪降りました。雪降って、あとは朝、夜降ったのかな。で、今溶けてぐちゃぐちゃですね、ちょっと足元が。で、まあ木綿着てもいいんやけど、ちょっとウール着たくなったんで、ウール出しました。そしたらハックに先ほど取られました。最近ね、ハックンね、なんか知らんけど着物着ようとするとね、着物ちょっとかけてるんだけど、かけてるところに潜り込むんですよね。で、引きずり下ろされて、やめてよっていうのが毎日の日課みたいになってます。ウールもね、大事に着てるんですよ。リサイクルの着物ですけどね、長年着てますからね、愛着ありますよ。この着物は多分間違いなくウール&ポリかレーヨンか何か化繊が入っております。うん、ちょっとつるっとしとるから多分レーヨンかな。うん、なんで全然縮まないんですよ。結構去年この着物着てね、あれ裏になってる、去年この着物着て、あの雪かきしてました。雪かきしてるとね、結構あの首の裏とかにもなんか雪入り込んだりするんですよね。雪降ってる時に雪かきすると。で、帽子かぶってしてても帽子ずれてきたりとかもあって、去年はすっごい吹雪いてる日多かったんで、一回ね、ほんと雪かき終わったらここびっちょり濡れてて、で干して違うのに着替えましたけどね。まあそれは多分洋服でも同じ目にあったと思いますね。で、前ね、なんかあの屋根雪落とすときどうしとるみたいなね、あの車のね、屋根雪落とすときに振りが邪魔なんですけどっていうのはありましたけど、まああの普段は私着物コート着てるんで、簡単に買い物行った帰りとかの屋根雪落としとかはそのまま、着物コートはね、そんな振りがないんでできるんですけど、あの本気で雪かきするときは息子の使わなくなった、なんだろう、ダウンコートみたいなちょっと薄手のやつがあるのね。で、フード付きのがあって、息子が着てないやつがあって、それが男物だから袖がゆったり作られとるんやってね。女の人のって割に袖キュッとなってるのが多いから、だからね、着物でも着れちゃうのよね。で、それを着て、袴を履いて雪をかいておりました。本気で雪かきしてるときは袴もね、ナイロンの入った袴なんで、あの水はじきがいいんですっごい便利だった。うん、なんか終わった絵干しといたら乾いてっていうのを繰り返してましたね。動画にも出てる青い袴ですね。あの私の動画見てる方は結構あの
生活着で着物着たいって方が見てくださってると思うんで、生活するのに不便なシーンって言ったら、やっぱりその冬場だと足元悪いだの雪かきだのになってくるからね。でわざわざ雪かきするのに洋服に着替える方がちょっと私は面倒だなっていうか、洋服をそれ用に買わなきゃいけないことになるのも嫌じゃん。だったら着物買うじゃんっていう話でそれでまあ普通にその時に着物着てれば着物 でまあ整体とか行く時に洋服着るんで、洋服でだったら洋服でみたいな感じで、あんまり何着てるからって気にしてないんですけど、でこうやってね、私は洋服のそのメンズもののコート着るときはこうやって袖をぐるんって完全に綺麗に巻いて、でスポッて入れます。割にね、曲げやすいんですよ。こうやって綺麗に折ってスポッて入れてしまうんですよね。そうすると全然着物でも何でもできますよ。あ、で今日ははい、ちょっとね、緑でクリスマスっぽい色なんですけど、ほんとカーテンみたいだな。で、帯がペラ帯にしました。本当はね、着物がウールでごっついと、帯は合わせの方が、小袋仕立ての方がバランス取れるんですけど、なんかちょっと軽く帯したいので、今日も。で、その代わりに、ちょっとほっこり見えるように帯締めに工夫です。はい、なんでしょうね、のほこほこの毛糸みたいな、わかんない、昔の緑のやつを持ってきました。なんかわかんないの、これすごい合わせにくいんだけど、こういう時には使えるといういただいたんですけどね、いただいた時からずいぶん攻めたね、この帯締めって思ったけど、たまに使えるんですよね、何回か。いいんですよ、そういう帯締めもあったって。邪魔になるもんじゃないし、紐1個2個。ベルトがね、10本も20本もあったらすごい邪魔になるけど、帯締めはベルトより場所取んないですしね。置いてあげといてください。いただいたものは。って思いますよ。最初使いこなせなかった色でも年取ると使いこなせたりもありますしね、うん、肌の色も変わるっていうのはあるのかもしれないけど、多分化粧も上手になるんだと思うんですけどね若いうちって肌が綺麗だからついつい好きすぎちゃってね、逆になんか自然な化粧ができないっていう。てか若い時の写真見ると本当にさ、流行りだからしょうがないけど、眉毛めっちゃ細いんだよね。どうでもいいけどたらさ、目がめっちゃつってるからさ、めっちゃ怖い顔に見えるって息子に言われてさ、なんかすごい危機感がに見えるって言われましたね。眉毛細いわーっつって、流行ってたんだよこの頃っつって、ね、また流行るんかね、眉毛ってね、変わるよね、流行りスタイルがねありますからね、太くなったり細くなったり、角度つけたりつけなかったり。これはね、リサイクルのだし、おはしょり短めですね。もう多分普段着だったらこのぐらいでも全然いいと思いますけどね。私ちょっと短めのおはしょりはビジュアル的に好きなんですけど、腕上げたり下ろしたりするのが多いと上がってきすぎちゃうから、ちょっと使いづらいなっていう
そういう理由はありますけどね。あ、そうだ、質問をもらっていました。私、質問にお答えせねばいけません。はい、とりあえず帯締めまで行きましたね、いつも通り。はい、今日はこんな感じでございます。おー、帯締めだけ光っとるわはい、近くに行くとまあバランス取れとるかなって感じですけどね。はい、今日暗いんでちょっと帯周りだけ明るくしました。はい、いい加減に違うのにしなきゃね。はい、ササンカの手ぬぐい入り緑です。緑と緑で来ました。こっち深緑のウールの、リサイクルの着物です。いくらだったか、いつ買ったか、もう知らん。富山の頃に買ったと思う。はい、それだけは分かっております。これで公園で遊んでたからね、息子と。で、ペラ帯でございます。こちら赤でパキッとさせました。はっきりとした色持っていくと、ちょっと渋い着物も、若々しく着れるかなっていう感じですね。で、帯締めをちょっと、息がってみました。はい。そして足元が、赤い、冬旅でございます。帯と合わせました。ちょっと、あれだね、攻めたね、帯締め。で、頭はね、地味な茶色にしました。この着物ちょっと黄色側にも合わせれるんですよね、実は。黄色いの入れると、着物が、この、緑入れるんで緑、深緑って感じなんですけど、こっち入れてしまうと、すごい、なんか黄色っぽい着物に逆になるんですよね。ちょっと面白い。檻の中に黄色が入ってるからだと思うんですけどね。赤も入ってるんで、赤も合わせやすいです。あ、ウールあったかい。なんか着込みすぎちゃったかもしんない。ちょっと汗出てきた。冬、真冬で雪降ってるのに、暑っ。ですね、そうそうそう。で、はい、あ、ちょっとお待ちくださいね。はい、動いとる。はい、お問い合わせのお答えコーナーでございます。勝手にコーナー作ってるけど。私の、お問い合わせの方からの、質問でございます。こちらで答えさせていただきます。あやかさん、ありがとうございます。着物を、お好きで、私の動画見てたら自分でも着れるかもというので、お正月に着物を着たくて見てたんですって。そしたら、着たいなって思ってくださったそうで、ありがとうございます。誰でも着れます。着物は簡単に着れます。で、ただ、ご自分身長が低くて、おはしょりが長くなるんです。どうしたら綺麗にできますか？まず、そもそもですね、着物、は、SML でできたものじゃないので、どれだけ身長が低くても高くてもご自分に合わせて作るので、おはしょりが長い短いっていうのはまずその自分 の, しあのサイズじゃない着物を着れば長くなったり短くなったりは当たり前に起こります。はい、で、私の今日のおはしょりは短めですね、割に。で、長いって言っても、ミニスカートぐらい長かったら、ちょっとびっくりするかなって思うんですけど、ある程度、長くても、あんまり気にすることはないと思います。うん、そうですね。どこって言ったらいいか難しいんですけどね。まあ、指、うん、こんぐらいかな。こんぐらいまでは別にいいんじゃないかなと思うんですよね。帯より長かったら変だと思うんですけどね。単純に。帯の幅よりもおはしょりが長かったら、すっごい長いなって思うけど。そうなったら、おはしょり、最後に伊達締め渡しするじゃないですか。その後に、ここ、おはしょりをめくって、こう調整して、もう一個紐で留める。とかすると、簡単におはしょりの長さは、その場では解決します。ただ動いてたらやっぱりずれてきたりとか、動きにくかったりとかあります。なので、もしお持ちの着物が、ご自分の着物じゃなくて、どこかで、誰かの着物をいただいたとかで、とても
気に入ってて長く着ていきたいわって思ってらっしゃるんだったら、大きい着物を小さくすることは簡単にできるので、いい着物でしたら将来的にお直しした方が着やすいんじゃないかなって思います。あとは着物に慣れてない方が長い自分よりも大きい着物を着るの結構大変なので、もうちょっとサイズ合った着物をリサイクルショップで探してみたらどうかなっていう気もしてますね。体小さい方はリサイクルショップで見つけやすいので、小さい方の方が条件がいいんですよ。なんでそっちの方がいいかなって。私のこのウールの着物とかね、いくらだったんだろう、何百円とかの世界だったと思うんですけど、そういうのでもう着物はウールだったら買えれますし、お正月に初詣行く時に綺麗な正家の着物を着なきゃいけないわけでもないので、着やすい着物をちょっと探してみたらどうかな、リサイクルショップでって思いますね。着る時にそのここ帯腰ひもして伊達締めまで試着でして、でおはしょりが長いか短いかちゃんと確認して、で自分が何寸なのか、何センチあればいいのか、何センチ以上ないと着れないのかっていうのをちょっとその着物で実寸で測って、それで調べた方がいいと思います。でおよそ目安はね、自分の身長って言われてますけどね、私は156センチですけど、着物はそれぐらいみたいな、それよりもでも150ぐらいまで私着れるんですよね。そのおはしょりと腰ひもの位置を高くするか低くするかで、なんでもしちょっとだけ長いっていうんだったら、腰ひもの最初に締める位置をちょっと高、ウエストよりジャストウエストよりちょっと心持ち上ぐらいにして、苦しくない程度にね、それだけでも腰ひもの位置変えるだけでもおはしょりの長さって変わっていきます。でそうなんですよ、なんでこのおはしょりでももうちょっと下で腰ひもここら辺で結べばもうちょっと長く出せるんですけど、私これぐらいでも好きなんで平気で着てるんですけど、おはしょりここのね、今おへその上にあるんですけど、おへその下とかに腰ひもすればおはしょり長くできるし、ウエストにすればおはしょり短くなるんで、そこら辺でちょっと工夫して着てみるっていうのも一つですね。あとはその割にリサイクルショップで多分自分のすごく寸法に合った着物に出会えると思います、背の低い方は。なんでちょっと行ってみたら楽しいんじゃないかなって思いますね。長襦袢とかもね、モスの長襦袢とかは小さいサイズばっかりしかないからすごく見つけやすいと思います。あともう一つ、ご主人に着物を着させてあげたいから男性の着物の着付けも YouTube に載せてくださいっていうリクエストです。載せてます私の今日の着物のおまけでたまにね、マネージャーだよって言って着物着てますが、これ一つ気になったのが、着物を着せてあげたい、男性に奥さんが着物を着せてあげる必要はありません男の人の着物なんてめちゃめちゃ簡単なんで、自分で着せましょう簡単に着れますんでね、本当ピュッてやるだけなんで、特にうちのマネージャーの着方なんて本当に適当な感じでシュッシュッて着ちゃうんで、長着なんですけどね、長襦袢なくてもそれこそハイネックとか、男の人だとね本当にここ襟抜かないんでバランス取れるんですよね、ハイネックと。私男の人のね着流しでハイネックの合わせ方好きなんですよ。女性は別にそんなに好きと思わないんですけど、男の人は襟とハイネックのこのこことのなんかこうバランスがすごく後ろが良くて、私は綺麗だなと思うんですよね。男の人のスーツでもさ、襟がちゃんとした襟じゃなくてブラウス襟になっててペタってなってるやつに無理やりジャケット羽織ったら
ここがさ開くじゃんパカパカって、あれ私洋服でもイラッとするね、見ててみっともないなっていうかこう抜けてる感じがして好きじゃないんですけどね。男の人のハイネックと、うん、長着のバランスはすごくいいなって思いますね。そう、まあ、その襟元うるさいみたいな感じですけど、ね、男の人のスーツはうるさいですよ私なぜ紳士服工場で働いてたぐらいなんでねうるさいですよ本当に。あの首ぐりに合ってないカッターシャツとか着てる人見るとまあいまいちだなって思うひょっとして着物警察よりやばいかもしれんね私そういうのね、あのテレビのアイドルとか見てても見ちゃう、こうやってじってバランス取れてないな、襟ぐりとかね、そういうの見てしまうんですけどね。ダメね、そんな風に見てたら、こっそり見てますそう、そうなんです。なんで、あの男性の着物のやつね、そうたまにあのサムネイルでマネージャーが写真で載ってるやつは男性の着物の着方出てますんで、でしかも最初の方の方がちゃんと載ってると思います。最近喋ってるだけで適当にウィーってやってるから見れないかもしれない。あとは本当にきっちり綺麗に着てほしかったら東屋さんの YouTube のアーカイブに載ってるのかな、うん、そっちの方が詳しく載ってると思いますね。うちのマネージャーはまあ男なんて着れますよ簡単にっていうスタンでやってるんでペッペッて着ればいいんすよみたいな感じでやって遊んでますんでね。はい、あのぜひあの過去の動画になっちゃうんですけど、ここ数ヶ月の話ですね、ぜひ見てください。あの簡単に着れますし、それご主人見たらすぐわかると思いますよ。こんな簡単に着れるんやって言って、ぜひ2人で楽しくお正月着物でね、お出かけしてください。素敵ですね。いいっすね。うちらは多分どこも出かけんと思いますけどね絶対雪やしねいやいやわ、雪なに出かけたくないわって感じですけど、はい、そんな感じで、大丈夫かな、彩香さん。はい、あの背が低い方は着物は選び放題、本当に多分身長150ぐらいの方が一番美味しいかな。美味しいって言い方失礼かもしれないけど、でもね、洋服だと本当に合うの大変でしょ。 M サイズもでっかかったりするじゃん。最近の流行りのさ、ワイドパンツなんてさ、もう床についちゃうみたいなさ。でも着物やったら中古で安いやつがもうちっちゃいサイズはいっぱいあるのね。だから背の低い方は着物をリサイクル、もう絶対洋服より安上がりやし、洋服よりも可愛いのいっぱいありますよ。楽しみがいっぱいあります。もうぜひリサイクルショップに行ってください。どこの町にお住まいかは分かんないんですけど、私のホームページで、皆さん書き込んでくださってる全国のリサイクルショップの情報もありますんで、もしよかったらそちら参考にしてみてください。全国展開しているリサイクルショップももちろんあるんですよね。タンス屋さんとか、そういうところはとても綺麗なんだけど、すごく安価っていうのはなかなか見つかりづらいっていうところもあります。なのであの本当にあの当たり外れあるけど、めっちゃ安いのがあったり面白いのがあったりっていう情報が結構あの私のホームページ書き込んでくださってるリサイクル着物ショッププロの方たちがいると思うのでぜひご活用くださいませ。楽しいですよ本当に、うん、私 もすごくあのそれで20代後半から楽しくなってましたしね、うん、なんか自分でいろんな着物を何百円かで買って、その当時は手ぬぐいも買えなかったので、てか手ぬぐい可愛いのそんな売ってなかったし、ネットもそこまで普及してなかった時代だと思うんですけどね。小玉さんはネットでやってましたね、その頃から頑張って。
その頃は本当にハニレで半襟色をつけたりしてましたね。家にあるハギレで半襟につけてってやって遊んでました、こっそり、うん、そうやって一人遊びが、今では YouTube になってるみたいな感じなんですけど、うん、でまあそういう着物がいっぱいあるんですよ、私には。なんでいっぱい着物持ってるんですけど、まあ、あとちょっと会社で使ってたっていうのもあっていろいろあるんですけれども、うん、持ってるなと思いますね。1年もうすぐ1年じゃないですか、毎日ほぼ着替えを取り出してね。それでもう25分になってる。それでなんかよくこんなに着物あるなって単純に昨日見てたんですよ、ぼーっとね。何着かとかの話じゃないですからね、私の場合。だけど総額的に大した金額じゃないんだよなって思いながら、でまあ着やすい着物を選んでいったらそうなっちゃったんですけどね。まあ着るんでどうせいいんですけど、うん、ダメになった子も半着にして着ようかなと思ってて、そのそういうことをちょっと来年ちょっとやって行ったりしたいので、まあ結果が出たらちゃんとしたものができたらお見せしたいなと思うんですけど、ちょっと毎日は難しいなっていう話をマネージャーとしてたんですよね、うん、でまあ毎日じゃなくても割に早めに流すよみたいな話をしてたんですけどね。最初1日おきぐらいできんじゃないって言ってたらマネージャーが、いや週に2日から5日できるんじゃないって、5日ってほとんどじゃんっていう話とかしてたんですけどね。どうなるかは、まあ温かい目で見守ってください。はい、そう、昨日ちょっと YouTube で着物って検索したら自分の写真がいっぱい出てきてちょっと気持ち悪くなりました。うわめっちゃ出てる私と思って、なんかあ気持ち悪って思ってしまった。自分にちょっと自分で気持ち悪くなっちゃった。なかなかあれですね、顔出しするってそういうことなんですね、今になって知りましたよ。まあいいですけどね。はい、そんな感じで今日も過ごしたいと思います。明日は今日土曜日なんですけど、明日は、お店で一日中仕事をしてます。なんでこれが流れるのが明日になるのかな、一日ずれるんですけど、なぜね、動画は短めになります。はい、それでは皆様、良い一日を。ののちゃん、良い一日を。用意してた着物に、誰かが入っちゃって落としちゃいました。誰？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 なんで寝てるの？あ、いた。はっくん。はっくん。お母さん着物着たい。出てきてください。せっかく綺麗に洗ったやつなのに。はっくん。今日は最大限に邪魔しとるね。はっくん。はっくんも着物着たかったの？ここに、上に置いといたんだ。ズバッ。落ちたと思ったらハックが引っ張って落としたのね。はい、ハックン、お母さん着物着るよ。着物返して。やべ、ののちゃんまで来た。ののちゃん入らんでいいからね。ね、ちょっとまんざらじゃないみたいな顔しとって。あっくん、かわいいののちゃん、きれいに写っとるよ、べっぴんちゃん。
強制連行されるぞ。